はあ、こんにちは、はるけです。今回はウィンターワイルドカードハバーツを使っていきたいなと思います。スキル逆足ともに4の選手になります。でまたですね、 LB の選手に変わってます。守備的な選手になっていて、守備能力が高くなっていると。そしてまあペースもめちゃくちゃ速くなっているという選手になってますね。でプレイスタイルに関しては、このクロスの大胆なパスプラスがついているということになってます。であとは空中戦のところかな、エアリアルがついていたりとかがしますね。で今回ケミストリーサイルはアンカーをつけて使っていきたいなというふうに思います。じゃそれでは試合に行きましょう。さあ当たりましたので行きます。いや、ハバまさか LB で来るとは思わなかったですけどね。前線の選手、アタッカーとしてこうなんか5-5に化けるとか、そういうなんかなと思ったら、まさかの LB、 なんかちょっとどうなんていうの思いましたけど、ただ食わず嫌いはいけないと。ちょっと強そうだしね。しかもまあ過去作やっていた方ならもしかするとわかるかもしれないですけど、ちょっとベイルっぽいというか、うん、まあベイルほど速くはないでしょうけど、ただなんか左利きでアタッカーの選手が LB になるっていうのはここです。ああ、ジダンか、ジダン。ただね、あのクロスのやつがついたっていうのは結構でかいと思いますよ。あとは身長自体はもちろん190センチなんで、でかさはでもね、190センチの割には全然軽い。あ、いやー、惜しい。キーパーあれ取るか。まあ190センチですけど、ドリブルとかそういうのは全然軽いですね。あとは守備ね、能力高いけど、いや強いな。うわ、ちょっとどうなん。まあ相手がうまかった。ジダンが強い。ちょっとね、ジダンにはゴリッと取れなかったね今。まあ、ただ相手がうまかった。うん、あのコネ力っていうのは十分にありますよ。190とは思わない。ハーランドよりは軽いかな。ハーランドよりは軽いね。ハーランドよりは全然軽い。あ、結構いいよ。あ、結構まあ、あとパスはあの本当にうまいから、サイドバックの選手としてめちゃくちゃうまい。パスはやっぱもともとやっぱアタッカーというかキャムのね選手でしたから、そっからパスはねうまくなってるから。あ、でもこれ結構万能型というか、うん、パスめっちゃうまい。でかさがありながら、うん、速いし、あとはマジ守備やな。出た。あともマジで守備。攻撃的なサイドバックとしては本当にやれますこの人は。うん、パスがうまいのは本当に自分はね好きなんで。カンセロがでかくなったみたいな。それやったらマジでいいよ。あとはあれやな、ハバーツ LB ってちょっとなんかないわっていうパターンじゃなければ全然あり。でも守備はちょっと見たいね。あとハーランド LF に置こう。こうやな、ハーランドにクロス合わせる。フリットいかついな。あとはジダンを止めれるかどうかですね、ハバーツが。 OK。 あとはほんまにそこ、攻撃に関しては別になんか特に言うことあんまないね。普通に強いし、うん、全然いい。あ、パスがね本当にうまい、本当にいい。今のね読まれたらクロスうまさすがさすがウィップとクロス持ち。
これむちゃくちゃいいぞ。でもめちゃくちゃいいよ。オッケー、相手強いな。ジノラもいいのか。レジェンド軍団ですね。ちょっとハバーツの守備をね見たいな。だ結構もう今のところでもう満足ですよ。これで守備が良けりゃ、パスうまいよ。あーグリマポンパニー、ほんまレジェンド軍団みたいな感じ。ルシオもいるし、あとはやっぱここやな。ジダンを止めれるか。ジダン多分 SBC の92のやつやと思えな。さすがにあれを止めれたら、まあいやクロスバカうまいぞ。オフや。やっぱクロスのこれ持ちはいいな。効いてますねクロスが。ウィングバックがもしかしたら一番いいのかもしれない。強っロベカル、ナイス。とりあえず1点取りたい。ハバーツから、まあ、あとここの空中戦、これ結構勝つのはでかいかも。ちょっとボール短くなった時に身長190あって、ジャンプもね、そうジャンプも高いから。クロスバカうまいぞ。あと さっきからヘディングが下手です。慣れてないから、なかなかヘディング慣れてないからね、枠に飛びません。あーちょっと、取れる、いいね。あいいよいいよ。エンソ、いいよ。ジダンに、ハバツハバツハバツ、よーし、オッケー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 。まあ守備、いや守備どうなんやろな。能力はね高いんです、能力が高いんですよ。タックル97でしょ。いや能力はいいのよ守備。ただ守備のプレイスタイルついてないっていうのがあるのか。今のところね守備がめっちゃいいとは言えないかも。結構なんかイカれてるシーンの方が多いですね。最後のエウゼに対してもエウゼに入った時にゴリッと行くみたいなのはなかったですから、そういう風なところで、あっこねゴリッとね、ウォーカーとかは行ってくれることが多いんで、ハーラン。ただパスがむっちゃうまいな。攻撃性能は抜群やなこの人。あとここね、守備はでもフィジカル。オッケー、オッケー、危ない。守備はね、ちょっと本当になんか自分で任せた守備っていうのはちょっと難しいかもしれないですね。コムニというか AI に。ただ攻撃性能はマジでいい。クロスがうまいな。クロスがうまいな。
いや今のは事故ったよ、事故ったけど、あの事故を起こせるクロスは持ってますね。パスとかもそうやけど、読まれててもなんで反応せへんのっていうのは、そのね、出してのパスがうまいからっていうパターンもあるんで、今のはそれなような気がしますね。ただ単に事故ったっていうことじゃなくて、やっぱハバーツのパスがクロスのあれもついてたからっていう。あとここのフィジカルはあるよ。うわー、惜しい。攻撃性能はもうマジでいいな。カンセロよりいいわ。あとは守備、自分でちょっと操作をして調整をしてあげないとね、いけないかもしれん。うん、マジでいい。マジでいい。単純な速さもあるしね、速さもあるし。ハーランドクロスがバカうまいわ、やっぱ。うん、やっぱすごいね、ウィップのパスえぐいわ、やっぱこのクロスで。ハバーズの能力的なところもあるし。ちょっともう一試合行かせてください。さあ2試合目いきます。いや強いよ、うん、全然強い。攻撃的なサイドバックとしてはむちゃくちゃ優秀ですね。でかつ守備もちょっとできるかなっていうぐらいな感じですね、今のところは。1試合目はそんな感じです。ちょっとね、2試合目をね、見たい。ただ守備のね、AI なんかそんな、でウォーカーはこういうの取ってくれるんやけど、ウォーカーほどね、守備力っていうのがね、あるかどうか。あとこれ普通に CF で、 CF なんやな、これ。 CF で輝けるかどうかです、ハバーツが。あ、ちょっと待って、ハーランド。あとここのパスも多分通せんのよ、うん、マジでいい。ちょっと CF なんで、 CF ってこともあり、もう全然ハーランドで狙っていきました。1点目まず。しかしハバーツからのパスだった。パスはバカうまい、斜めからのパスはマジで通る、この人。うん、これでもね、すごくいいですよ。ちょっと待って、ムアには怖いよ。絶対エボだ。ファンデイク。オッケー、ファンデイク。ハバツ。ちょっと戻ってる。ハバツは？ハバツどこ？これマグちゃんか。ハバーツ戻ったかな、所定の位置に。ちょっとハバーツのところに出してほしいという思いもありつつ、むちゃくちゃ怖いです。ここのでも早いよ、早いよ、うん、早い。あとここのパス取れ、惜しいよ。CF もね、みんな強いからな、またプレーオフとは違うから。ナイスね、今だ。そこで輝けたら、もうてか普通に CF とかで輝けたらもう全然いいよね。このね、斜めのパスはね、絶対狙っていった方がいい、本当に。カンセルみたいに、しかもシュートも打てんちゃう。おーし、この人シュートもね打てる気がするよ、この人。ちょっとハバっていきます。ハバショートで、おーのー。いやでもちょっとええー、な、ハバーツ LB やけど。ああ、ちょっとハーランドの位置変えよう。でもこれクロスゲ、これハバーツだらけになる可能性あるぞ、マジマジ。あとはここやな、スピードは正直申し分ないんですよ。あ、いいね。あ、いいいい、あ、いいよ。ハバーツ来た、ハバーツ来た。ハバーツ上がってこんぞ。
あ、いや惜しいよ。オフか。いや、かなりいいですよ。かなりいいよ。何をあれすることもなく、かなりいいよ。攻撃性能はもうむちゃくちゃ、攻撃はもう本当におすすめできるぐらい 100% いいですね。で守備がまあまあ5、まあ、60、70ぐらいかな、今の感じ体感おすすめ度としては。でもここ空中戦買ってくれるのはマジでいいよな、うん、いやマジ攻撃えぐい、攻撃性能はえぐいわ、まあ、あとは守備でも全くね、守備できないわけでもないよな、普通にフィジカルも強いし。あ、いいいいいいね、何にも悪くない、何にも悪くない。あ、惜しい。いや、クロスにね、本当にクロスに期待感がむちゃくちゃあります。クロスゲーしようかな、ハバーツで。今週は、今週はハバーツでクロスゲーありやな。あとちょっとアウトカーブとかも見せちゃったりすることはあるんちゃうなあ。まあでもアウトカーブもちょっと打ってみたい可能性ありますから、ナイス。まあウォーカー、せやな、ウォーカーに匹敵する守備力かって言われたら多分そこまでなんやけど、ただこの攻撃性能がありながらめっちゃええやんっていう守備はしてくれます。まあ、てか普通に多分守備上手い人やったら何の不満もなさそう。あー、まあ単純に LM とかでもいいんちゃうかな、この人。それぐらい攻撃性能ありますね。まあスキル逆足4やけど、4-4でもよかったら。これでもちょっとあと1点欲しいな、あと1点ちょっと急に怖くなってきました。あと1点取ります、ハバーズで。あ、でも空いてるよ。あー、奥なんだよね。あ、ハバーズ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 、惜しいね。おー、うまい。あっと、まあ、守備の AI 的な部分でこうプレスバック戻ってきては全然くれます。ハバーツ使うことバレとるな。あー、ハバーツがバレとる、ハバーツがバレとるぞ、ハバーツがバレとる。赤、アカンとハバーツがちょっとバレ出してきてる。スタミナは90あります。うん、守備力は全然高いよね。決定力79、あ、ロングシュート76、カーブはあるけど、うん、まアウトカーブちょっと入らないかもしれへんな。まあ打ってみましょう、一回打ってみよう、打ってみないと。ハバーツにはこう無限の可能性があるから、全然ドリブル自体は持てます、190とは思えない。あとはここやな、オッケーオッケー。ジョッキーはねそこまで軽くはないですね、ちょっと重たいって感じる人もいるかもしれへんぐらい。クロスがやっぱうまいな。いいクロス上げるな。でもほんとクロスゲー専門で使ってもいいって思うぐらい強いですよ、クロス。攻撃性能高い、本当に。パスがうまいの本当にいいわ。
あ、来た。あら。え？なんで？あのさ、パワーヘッダー弱体化っていうか調整されたんか。オッケー、ナイス。クロスはめちゃくちゃうまい。やっぱりプレイスタイルが生きてます。パスバカうまいな。やっぱパスはもうサイドバックとは思えんぐらいむちゃくちゃうまい。はやない。これハバーズや。ジョッキーはちょっと重たい。ナイス回想。さやな、ちょっと重たいかも。ジョッキーはただこの攻撃性能があるだろ。おお惜しい。ここやな。ああ、ナイスナイスナイス対応ナイス対応。ハバツ。いた。デヨング対デヨングでした。十分強いよ。マジで。あ、来た。いたいたいた。行け。ハランド。惜しい。いや、カイセドさん、カイセドさんがナイスだな。オーケー、ナイスマルティネル。いいっすよ。またテクニカル。あ、あ、ハバーツ。これ再三クロス見せてたから相手のキーパーもね。あ、ジジやな、これ。ジジ。いや、強いわ。うん、ハバーツ全然やばい。ハバーツ全然やばいわ。これマジでハバーツだらけになるぞ。ポーチやめてよ。オンゴールじゃないの。やめてよ。ハバーズもう一点だけ取っていいですか。じゃあちょっとすいません。ゴール数稼いどこ。ハバーズで、あ、ちょっとハバーズでちょっとゴール数だけ、あと1点だけハバーズでちょっと取らせてください。ハバーズでエルビアのにこんな点取ってんのっていうのにちょっとしたいんで、ちょっとごめんなさい。放置、まあまあ放置、放置されてるところに誰にも言うなよ。これで稼いだっていうことは、あ、決めへんか。決めれ。決めれへんか。まあ、あの、ハバーツね、普通にコーナーキックのね、ターゲットとしてもね、いいんじゃないでしょうか。ジャンプもね、96か、ぐらいあるから、むちゃくちゃいいよ。決定、決めんか。これ何を見せられてるんだっていう感じですけどね、本当にごめんなさい。あの、ハバーツの、ハバーツ、LB やのにこんな点取ってんのっていうのにちょっとしたいんで。誰にも言うなよ、これで放置で稼いだっていうのは。OK。よしよしよし。OK。ちょっとお時間いただきましたけど、ごめんなさいね。はい、試合がね、終わりまして。まあ、ハバーツ、えぐいよ。ハバーツえぐい。本当に、攻撃的なサイドバックとしてはもう100点満点で、守備はね、まあ自分の守備があんまり良くなかったっていうのもあるかもしれないけど、まあ守備が上手い人だったら全然あんま気にならへんのかなと思ったりね。単純に能力も、高いし、フィジカルも強いんで、そこまで不満は、ないです、守備に関しては。ただウォーカーとかと比べるとどうなんかなっていうのは多分思う人はいると思います。あ、例えば LB だったらテオとかね、テオとかと比べると守備面はもしかすると劣るかもしれないっていう感じですね。ただ空中戦も強いし、パスも上手いし、なんかめちゃくちゃ万能というか、でかいのになんか上手いっていう、でかさと上手さ、あと速さっていうのもね備えたサイドバックなんで、めちゃくちゃおすすめです。17万ぐらいかな、 SBC 価格。
絶対これ作った方がいいんちゃうかって思うぐらいかなりコスパはいいと思います。プレミアの中で LB 一番じゃない？ロバートソン自分使ったんですけど一番かな。もうロバートソンよりはもう全然強い、断然強いね。なのでもうめちゃくちゃおすすめです。ぜひちょっと気になる方は使ってみてほしいなというふうには思います。それでは今回これで終わります。いいなとったらチャンネル登録、高評価お願いします。それではバイバイ。